第104回剣ののんびりマイクラ冒険記。調べておきました。タイマーの作り方。こうじゃん。なんか、骨の子がいるけど、知らない子。こうじゃん。で、ホッパーを向き合わせるのは間違いないのよ。ほいで、どうだっけコンパレーターを、外向きに置きまして、でこことここにパウダーを置きまして、ほいでね、やっぱね、粘着ピストンじゃないとダメみたいね。普通にピストンでいいだろうと思ってやったんだけど、それで内向きに粘着ピストンをこことこうじゃん。ほいで、レッドストーンブロックをここにこう、ほいでいいのかな。で、14これ入れるじゃん。そしたらこっち行くじゃん。でどんどんこっち行くじゃん。でこっちに全部行ったらこうなる、ね、粘着ピストンでこいつが先に引っ込むと同時にこのブロックをこっちに引かないといけないのね。ほいでこっちに、パウダーを敷いとくじゃん。そしたらこれがこっち来た時に信号がこっちにもらえる。ほらね、こういう仕掛けです。タイマー、それが14、今14個だから14個になるたんびに横に切り替わる。14になった、減る。だからこれを最大数64とかもっといっぱい入れておけばそんだけタイマーが伸びるっていうわけよね。これを持ってじゃあ魔女のところもう一回行こうよ。よいしょよいしょよ。はいと。なんか知らないけど知らない子がいた。あんたは骨子じゃないわよね。まあいいや。じゃあ魔女のとこ行こうか。それと他になんかいるもんあったっけ。そうだ、看板持ってたっけ。どっかに看板あったよね。看板を持って行って、額縁じゃない、看板どこにあったっけ。どっかに看板が大量に入ってたと思うんだけど、建築素材のとこかな。看板を何かと使うのと、ガラスも一応持ってとくか。っていうかガラスは緊急ボックスに入れとこうか。何かと使えそうなので64、持っていくのと、建築素材の中にも入れとこう。はい、こうじゃん。でこっち板ガラスの方はいらないか。仕分けの方に入れといてやろうか。こんなにいらないってことね。こうこんなもんでいいのかな。あとホッパーもいるな。ホッパーも持ってとくか。であとチェスト、そんなもんかな。また行ったら行ったで取りに来たらいいかね。でちょっともうあっこ行くのに動画止めるか。で止めて、はい着きましたっていうのやる。カットあんましたくないんだけどな。しないでおこうかよいしょ。スーッと行きゃいいのよね。よいしょよいしょ、行くぞ。はい、走っていく。よいしょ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 。こう行きまして、はい、こう落ちていく。よいしょ。はい、こう。よいしょ。ここ危ないと。よいしょ。ちょっと暑いけど。よいしょ。また聞こえてきた。嫌だね。どこにいるの。そこかい。気づかれる前に殺したい。よいしょ。オッケー。あの子嫌いだわ。よいしょ。で、こう。おいで、こう。そして、いきますよ。あれ。よいしょー。怖っ。怖い。ジャンプしながら行く。よいしょ。よいしょ。おっと。
やめて、こういうの。よいしょ、よいしょ。OK。で、よいしょっと。この辺なんとかなんないかな。壊すか。あ、壊せない。こうか。おう、ポコポコ。ああ、簡単に壊れるのね。よいしょ。おっと、危ないから、これ敷いてと。はい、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 はいと。はい、はい、はい、はいと。OK。いきますよー。はあ、これでタイマーを作って、よいしょ。どこだ？この辺か。タイマーを作りますよと。で、どうするんだろうな。とりあえずこの辺埋めていくか。カエルくんの葉っぱも壊して、この辺に。どうやってそのタイマーの信号を向こうに伝えていくかということなんだよね。ここはこれでいいじゃん。で、ここ上のやつは、こう下ろしていきたいんだけども、こう下ろしてくるとなると、この子が切れちゃうじゃん。なんか方法なかったかな。切らずに。あ、それでハーフブロックだったのかね。ちょっとハーフブロックでなんかやってみるか。よいしょ。こうかい？で、こうかい？これで繋がんのかね。ちょっとやってみるか。あ、ハーフブロックには置けないのか。じゃあしょうがないな。どうするんだっけな。じゃあ、こっちから登っていくみたいな感じにするか。こう。で、これ、レッドストーンの、この回路っていけんのね。こうと。で、こうはいけるかね。ほんで、こうか？違うの、こうか。これ、入る？ここに。ちょっとトーチ置いてみようか。どうかね。で、上のやつはこの子が水流れてるかどうかよね。よいしょ。上がれないの？ちょっと待って。こうかい？なくなったの？あら、なくなったの？レンガブロック持ってくりゃよかったな。どう？これ水流れてるかどうかよね。ちょっとこの辺開けてみる。流れてる？流れてない。やっぱダメだね。こういう通過じゃダメなんだよ。こっから差し込むようにいかないといけないよね。ということは、ここはダメってことね。どうやって上がっていくのか。もう一歩手前から上げていきゃいいんじゃん。ね。もう一歩手前から、上げて、で、こうか？で、こうじゃん？で、こう。で、こう。いけたかも。どう？流れてないのか。いってるよね。いってないのかね。ピッペン止めて、で、もう一回、バシャンと。バシャー言うたな。どうや？両方から流れてる。あっちからもこっちからも流れてる。オッケーオッケー。で、2階は OK じゃん。で、1階はどっから？1階はそこやったのか。丸石積んでいく。よいしょ。よいしょ。肉食べる。こう。どうしよう。こう。上がっていく。で、1階はよいしょ。はい。よいしょ。あらー、もう。よいしょ。こっちから上がっていく。よいしょ。はい。ちょっと覗きますよ。チラッと。両方から流れてるね。オッケーオッケー。ほんじゃあ、石レンガで締めましてと。はい、はいと。ほいで、1階、2階はオッケー。3階部分にどうやって、葉っぱ。
どうやって3階部分に、信号を持っていくかと。こっからこう行って上げていくかい。あ、石がないのよね。石また取りに行くか。シルクタッチで取ったら石になるでしょ。とりあえず寝る。雨もあれだし、夜だしね。地図を見る。あの辺ね。よいしょ、取りに行く。よいしょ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 。はい。シルクタッチで、シルクタッチよね。シルクタッチで、マンヨールオフと。いくつか取っていこう。はい、はい、はい。はい、この辺の石もらっていきますよ。はい、はい、はい、はい。はい。26か。まあ、とりあえず、石が2個余ってるから2個。よいしょっと。はい。28個。はい。もう。はい。そして、ジャポン。よいしょ。そして、上にどうやって上げていくのかと。こっからこう上げていくのか。こっちから行くか。こう。で、こう。ね。ほいで、こうして、こう。で、こう。で、こうして、こうじゃん。っていうか、ここ上がってるとこから、ここからもらえばいいか。ポコッと。よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい。よいしょ。上がっていく。上がっていく。よいしょ。よいしょ。あははは楽しい。こうじゃん。で、これやめて。で、こっからもらう。ね、近すぎか。この真上に上げ、いいじゃん、別にこっちからこうスーッとこういうルートじゃなくてもいいってことだから、こう上げる、とにかく上げる。で、こう。で、こう。で、こうじゃん。いけたー、いけたっと。ジャボーンって言ったね。よいしょ。よいしょ。両方流れてる？右も左も流れてそうね。あの辺なんだ？こっち流れてねえのか。信号の強度が足りないと。じゃあそこはリピーターで伸ばすと。リピーターどっか仕掛けて、信号強度を強くしよう。どこで？じゃあこれもう一歩行かせるか。向こうに。はい。こうじゃん。で、もう一歩向こうまで伸ばしてから、こうじゃん。ほんで、レッドストーンを置きまして、違う、上行きたいんだよ。で、こうし、違う。ごめん。こうして、こう。ほいで、こう。いけたかな？なんか流れていったような気がする。そうね。いっぺんこれ、壊して、こう。じゃあ両方いったね。ほんで、2階も、2階。よいしょ。2階も、両方から流れてる。1階も多分流れてる。よいしょ。どっから？こっからか。よっ。1階も、右から左から流れてる。ほいで、いっぺんトーチを壊してもう一回置いて、信号を流し直す。壊す。で、もう一回置く。ほいで、水が全部止まるはず。上から見ていくか。止まってない。なんでだよ。なんでだよ。全部止まってないの？
あ、全部止まってないね。なんでかね。いっぺん壊す。あれなんでこれ信号止めてんのにボワボワしてんだろうか。なんでだろうな。この子かな。どっかトーチ置いたっけ。置いてないよね。なんでこれボワボワしてんだろう。いっぺん壊す。あ、この子が信号を走ってたの。そんなことある？はい。ないよね。なんでだろうな。なんか信号保持してたのかな。そんなことある？じゃあボン。これで全部止まったでしょに。あ、水止まった。で、ここも全部水止まる。止まってるよね。ほんで、まだジャブジャブ言ってんのは1回か。おかしいな。なんでだよ。あ、ここまで信号来てない？来て、いや、なんでだよ。おかしいな。あ、わかった。なんか、くるっと回ってきてるからとか、そんな感じ？何が回ってきてるかって、こういって、これ関係ねえな。よいしょ。こう来て、こう来て、こう行ってんのに、ここで変な一周してやってんのよね。こっちからも行ってるし、こっちからも行ってるし、こっちからも行ってるとか、なんかそういう良くないことが起こってそうなので、それを防ぐには、あらよってまいっちょい。こうじゃん。ここつなげたくないから、ここ壊して、ここはまっすぐの一方通行にすると。ね。ね。ほんで、ここもつなげたくないから、ここも一方通行にする。はい。これでどうや？これでええんじゃないかな。どうや今の状況はどう？流れてる。2回。流れてないので、いっぺん切って、もう一回つなげたら流れるでしょう。よっ。ね。こっち片っぽ流れたね。で、もう一回ここも切って流す。ね。流れた。スイッチのオンオフでディスペンサーの中身が出たり入ったりするからね。それをやってるの。で、こっちだけ流れてるから、いっぺんこっち切って、もう一回つなげたら、スイッチが入って、水が止まる。で、静かになる。静かにはならない。あれ？上からポチャポチャ水が、上流れてんのかい？流すんだっけ？流すんだっけ？どっちだったっけ？忘れちゃった。全部流してんだっけ、今。あ、流してんのね。はい、ごめん。じゃあ、いっぺん止めて、流す。で、止めて、流す。流した。今全部流れてる状態ね。ほんで、いっぺんトーチを撤去して、もう一回トーチを置いたら、スイッチが全部に入って、流れが逆になるはずね。いっぺん切って、で、もう一回置いたら、カチャチャって言って、上から見ていくよ。全部止まってるはず。あ、静かになった。あ、一回どうやった？葉っぱ。よいしょ。あ、全部止まったね。よっしゃよっしゃ。これで一応回路的なもんはできたので、あとはその、信号を送り出すタイマーを作ると。そのタイマーの作り方がさっきの、ここが、レッドストーンブロックを置くところになるじゃんね。ね。ほいで、よいしょ。じゃばん。よいしょ。そこから考えていくに、いっぺんなんか置くじゃん。ほんで、ホッパーをこっちと、で、向き合わせにホッパー。よいしょ、壊してホッパーをこっち向きに向き合わせる。ほいで、その後ろにコンパレーターだったよね。その後ろにコンパレーター。これいらないっしょ。こう。その後ろにコンパレーターを、こう。な。で、こっちもコンパレーターを、あそこ置けるか置けないか。じゃぶーんと。ここ。ね、ここに、
コンパレーターを外向きにこう。で、こう。で、レッドストーンパウダーをフリット。ほいで、ここも、この上に、レッドストーンパウダーを置きまして、そのレッドストーンパウダーの方を向いて、ピストンと、粘着ピストンを、こう。な。で、こっちも粘着ピストンをこう。ほんで、ここに入れたらタイマー出来上がりと。いや、ハーフブロックで入れとけ。な。で、これ64個全部送り切ったらまたガチャって別の、違う方向になるはず。その時にこの信号が送られてくるけど、全部にちゃんと行き渡ってるかを見る。今どういう状態？今流れてるのね。流れてるのね。で、次、ガチャンしたら、あ、そうか。64の2倍になるのか。次ガチャンしても何も起こんないでしょ？今消えた。で、次またガチャンした時に信号が送られて、このディスペンサーが今度は水を回収すると。で、次またガチャンして、もう一回信号がこっちに来た時に今度はまた水を流す。で、水を止めるの繰り返し。OK。ほいで、この辺湧き潰しをしとかないといけないっていう。ね、この辺に、おう、びっくり。この辺に他のモンスターが湧くといけないっていう話ね。よいしょ。この辺大丈夫かな？湧き潰し関係。あ、この辺は、松明立ててたから大丈夫か。で、下の方はこの辺は水になってる。たまたまね。水だったからいいとして。ほいで、ウィッチが、もちろん寝ようか。とりあえず寝よう。よいしょ。寝る。あ、刺さったみたいになっちゃった。ベッドには刺さったんですよ。自分に刺さってるみたいになっちゃった。この辺もちょっと湧き潰ししとくか。外側に湧いてほしくない。っていうか、ここまだ完成してないのに、ちゃんと中身が。10じゃないよ。よいしょ。はい、OK。流れた水。ね。よいしょ。よいしょ。とりあえず壊しながら。ほんで、水を流してそれがどうしたっていう話よね。そっからどうするのかと。よいしょ。ここも壊す。どうすんだっけな。これ流した後に、ウィッチがここに湧いたとして、全部がここに流れてくるから、こっから水流でちょっと手前まで流していかないといけないのか。そういうことよね。だから横をとりあえず横を閉じる。横閉じるんだけど、こっから下でいいんか。この辺ちょっと邪魔だから。スコップ。よいしょ。ほんで、この辺ポコポコと。ちょっと息継ぎ。よいしょ。それで、この粘土も回収しましてと。で、この辺の砂もちょっと回収していく。ほいで。よいしょ。この辺もちょっと回収しとくか。はい。息継ぎ。で、下をとりあえず、ここから埋めていくんじゃが、水をなくすのか。とりあえず砂で2段埋めるか。葉っぱ。このところからの、こう違う。こう、あれ違うの？砂。で、砂と。ね。砂。息継ぎ。はい。で、こう。間違えた。間違えたことない？もう一歩後ろだったかよ。ちょっと掘りに行く。はい。ここかい？ここか？ここだ。こう。もう砂がなくなった。見えないとこだし砂でいいやと思って。こう。で、こう。で、こう。で、こう。こんなもんかい？この辺までね。こう。ね。で、こう。そして、こう。で、こうと。
で、ここ埋めていけば水なくなるでしょう。こう、こう、こう。こんな感じかい？あ、水なくなってる？なくなってって言ってるね。とりあえず、行き過ぎ。こう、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 こう。とりあえず埋めるか。とりあえず埋めてから掘ったら水がなくなってるはず。こう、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 こう。土がなくなった。この辺は掘ってもいいでしょ。よいしょよいしょ。かかってきちゃった。ちょっと待ってね。ちょっと待って。ちょっと止めるね。はい、戻りました。で、ここ開けていくのね。で、土がなくなったのね。よいしょ。はい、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 はい。あれよっと流れてきったよー。オッケーオッケー。で、こう、こう。あらよ、流れてきたよ。じゃまだ潰れてなかったところだった。オッケー。これでいいかな？ここか。あと1個。はい。はい、これで水が止まりましたと。ここ掘っても大丈夫？流れてくるか。どうしよう。こうやって脱出。ね。ほんで、ここもね、こうか。これでどうすんだっけ？ここでこう、1段目は埋めると。この辺は埋める、埋める。違う。こう、こう。で、こう埋めまして、こうで。ほいで、いいのか。もっと埋めて。土がなくなる。多分ここ埋めて、こっちにジャーっと流れてくるようにするんだよね。見える部分はこうしよう。こう、こう、こうか。ほいで、ここに水流すのかい、また。ちょっと待ってね。こう、こうじゃん。で、水入りバケツでここに水流す。そしたら、変な感じに流れてるな、これ。なんでなんでここ埋まってないからこう、関係あるか？変な感じに流れたね、今。こう。なんでまっすぐ行くんだよ。ちょっと待って。どうしたらいいかね。あれおかしいな。じゃあここ掘る？広がってほしいんだよね。こう。こうかね。こうかね。ほんで、これもうちょっと伸ばしていくっていうか。こう。ダメじゃん。違うか。ここも削りゃいいのか。こうじゃん。ほいで、刻々と時間も迫る。これとりあえずここ閉じるじゃん。こう。ほんで、ここ砂を削っていくじゃん。こうか？こう、こう、こう、こう。で、こう。これでどうや？こう流れてくる感じ。変な感じ。ここも壊すか？なんか違うよね。じゃあここの水やめて、とりあえずウィッチは水流れてここに落ちるわけよね。ほんでこれをこっち向きに流したいから、わかったぞ。こっちから水流していきゃいいんだな。これ壊すじゃん。こう壊して、で、ここもそうか。だからこれも壊して、こう、こう。で、こう、こう。こう壊して、で、こっからざーっとこっち向きに流しゃいいのか。あらら、出前一丁。出前一丁。しまった、しまった。裏から止めに行くか。ちょっと、そうか。この辺まだ埋めてないから出前一丁してしまうんだな。出前一丁って。ほんで29分。やらよ。よいしょ。ほいで、ここら辺にこう水をこう流す。で、取っては、ここから流す。で、取っては、流す。取っては、流す。取っては、流す。取っては、見えるか？流す。取っては、これか。こうか？いいじゃん、いいじゃん。で、こっち側に流れてくるようになる。それで、これをもうちょっと伸ばすか。もう一つずつ伸ばす。
な。もうちょっとこっちに来てもらおう。こう、こう。で、こう。これ土だから、こうしてこう。飛んでいったどこ行ったの土今飛んでいったよねまあいいや。ほんで、ウィッチが生まれたらこっちこう流れて、こっちに流れてくる。ほいで、流れてきたら、右と左から集めてくる感じにするんだが、まあとりあえず30分なんで、この続きはまた次回にしますか。とりあえずウィッチ湧いてくると思うんで、多分ウィッチが放置してたらウィッチがここら辺に湧いて、ほんでたまに流れてくる水でこっちに流れてここに溜まってくると思うので、ここら辺ちょっと塞いどいてさ、ウィッチ溜めてみようかい。まあ今日はちょっともう収録しないと思うけども、どうしたらいいかな。こうか、こうしたら見えるか、溜まってきてるのがね。多分。で、こんな感じでとりあえず塞いどくか。な。あ、これここ登ってくるか。じゃあダメか。どうしといたらいいかな。あ、もう一個手前にしときゃいいのか。こう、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 こう。で、こう、こうと。な。あ、ちょっと。で、こう。ほんで、こっちは壊していく。こう。で、こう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 。こう。壊す。で、ここも壊したら、生まれたらこっちに流れてくる。で、ここに溜まってくる。で、こっから見る。こんにちはっていう。多分ここ通れないから通っては来ないけど、ただ、瓶投げてくるでしょ、あの子ら。そのために用意しておきましたガラスをここに敷き詰めておく。ね。こう、こう。あらーん。で、こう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 と。ね。このぐらいだったら大丈夫でしょ。で、パチンと攻撃できるけこれ。ちょっと無理か。もう全部ガラスでよくねなぜハーフブロックにしたしってやつだね。よいしょ。じゃあ、ここガラスにしとこう。で、ここから見えるでしょ。あら。で、前行っちゃおうと。ね。ほんで、どっか、この辺もポコッとしといて、この辺から、よいしょ。ここだけ開けて、こっから弓で殺せんじゃね。こう、パチーンと。な。まあまあ、弓で殺すとかじゃないけど、まあ、とりあえず、ウィッチが湧くか、みたいな感じで。ちょっと今日はここまでにしとくね。ちょっと電話かかってきてたんで。よいしょ。あ、なんかスライムの音が聞こえるけど。あ、パチン。もういいよ。いいよ、もう終わるから。来ないで。はい。じゃあ、こんな感じだけど、ごめん。またねー。